B29 筆塗り作成パート4です。ここまで来るのに4ヶ月強かかってるな。内部を作るにしても、機体を切削するにしても、他のキットの数倍の仕事量がかかってる感覚です。他のキットも並行して作ってるしな。今回は、翼の作成がメインです。主翼も胴体に負けず劣らず大きいです。こいつは、メインギアの格納庫部分だな。まず、この内部を塗装した後に主翼を組み立てたいと思います。メインギアの格納庫の内部は、コックピットと同様、米軍機体内部色で塗装します。凹凸が幾分かあるくらいで、特に難しいことはなさそうだ。若干、どこまでが、組み上げた後、露出する部分か、判別しにくいということはありますが、そこさえ判断をミスらなければ、問題ないでしょう。平筆で5回ほど塗り重ね、平筆だけでは、タッチしにくい角などを、面相筆で押さえてやれば、内部色の塗装は完了です。そして、コード類やボックスを、グレーや艶消し黒で塗り分けます。ここら辺は、機体内部と同じ要領になるな。塗装の結果です。ここまでは、それほど時間も期間もかからないところだ。はい、作業時間さえ確保できれば、2、3日ってところで行きつけます。組み立ては、ギア格納庫の部品を主翼に取り付けて、蓋をするだけの至極簡単なことですが、ギア格納庫に大きな力がかかって、内部で外れてしまったら大変です。ランナーを溶かして、盛る形で、補強を試みました。強度はどうなんだ？ちょっとやそっとじゃ取れない感じに思えます。ここまでやってダメなら仕方ないな。仕方ないじゃ済まされないところではあるんですけどね。主翼の切削は、ある意味胴体よりも時間がかかりました。部品を貼り合わせてから、ここまでこぎつけるのに丸々1ヶ月かかってるからな。特にエンジン部分です。ズレや隙間が半端じゃなかったからな。通常の接着剤では、うまくいかなかったので、エンジンポットの内側を、先ほどの補強同様、溶かしたランナーで固定することになりました。パーツが大きいと、かかる応力も比例して大きいもんな。さあ、トスモールドも修復できたので、次は塗装です。さて、塗装を始めましょう。使っている筆は、ホルベインの平筆じゃなくて、ナムラの筆を使ってるんだな。ホルベインは、ちょっと塗料の含みが多すぎて、シルバー塗装には向かないんではないかと、本体塗装の際に感じて、変えてみました。主翼の塗装は、胴体に比べるとだいぶ楽です。主翼のパーツが軽いからな。手で持って塗装しても、全く問題ないですね。しかも持ち手の関係上、裏表で時間を置いて、別々に塗装するからな。はい、インターバルを設けられます。1回目の塗装の結果です。まあ、1回目はこんなもんだろうな。はい、5倍に希釈した塗料ですから、ムラというかブラシの跡が丸見えですね。とにかく塗り重ねていくしかないな。さて、2回目の塗装です。2回目からは、前回の塗面を溶かして、荒らしてしまわないよう注意だな。いつも言っていることですけどね、特に大きな平筆なんで、より気をつける必要があると思います。筆の先端とキットを平行にしないと、いらない圧力がかかってしまうからな。一応、柔らかな羊毛なので、ある程度は、塗面の方が耐えてくれますが、過信は禁物でしょう。2回目の塗装の結果です。少し筆の跡が減ってきたかな。はい、減ってきましたね。塗った直後は、これなら跡は残らないだろう、と感じても、乾いてくると、そうでもないんですよね。がっかりさせられる展開だな。2回で蹴りがつくとは思っていないので、心構えはできてますけどね。さて、3回目の塗装です。主翼は、凸凹がない面だから、その点は、助かるよな。胴体もそれほど、致命的に塗りにくい、なんてことはなかったですが、主翼は、さらにより安心して塗り進められます。数少ない、主翼上の構造物は、このエンジンポット部分だけですね。しかし、この部分が、組み立てるものじゃなくて、一つのパーツで形成されててよかったな。どうなんでしょう、分かれていたら、それはそれで、隙間やズレは、最小限に抑えられていたかもしれません。つまり、結論はわからないってことか。
3回目の結果です。よりブラシ痕が減ってきたように見えるな。はい、1ストロークが長くなる。付け根の方により多く残っている感じでしょうか。ある意味仕方がない傾向かな。モールド部分で塗り分けるのも一つの手段かもしれないですね。それはそれで終点のクオリティが課題になるけどな。さて、4回目の塗装です。さっき、主翼は、胴体より楽って話があったと思うが、かかる時間はどれくらいなんだ？片面塗るのに約8分ってところです。そうなると、表裏で16分、両翼合わせて約30分ってところか。裏表の間に最低1時間のインターバルを入れてますけどね。片側が乾かないと持てないからな。4回目の結果です。やはり、付け根の、それも後端の方が気になるな。翼の前から後ろに向けて筆を運んでいるんで、どうしても、塗料が切れやすくなりますね。筆をホルベインから変えた影響もあるかな。ホルベインは、ホルベインで塗り始めに、塗料が厚く乗りすぎる課題があるんですよね。とにかくうまくいくことを信じて5回目です。信じるだけではダメだけどな。はい、翼の後ろ部分でも、塗料の乗り具合が均一になるように、さらに力加減に気をつけて塗っていきます。一度、後ろから前に塗ってみたらどうなんだ？はい、一部試してみたんですが、違う課題があってやめました。向きが違うだけだろう。後ろ側はエッジが鋭いので、そこに筆が引っかかって、塗料が大量に乗ってしまうのです。多めに乗る分にはいいだろう。ものには程度ってあるじゃないですか。まあ、そうかもしれないな。5回目の結果です。かなり改善が図られたな。筆の跡が許容範囲になってきたか。はい、完璧とまではいかないですけどね。ところで、付け根部分を塗り残しているが、そこは、放っておいてよいのか？はい、ここは、胴体と接着して、切削した後に塗る部分です。今塗ってもどうせ削れるってことか。6回目の塗装です。これが最後になりそうだな。はい、なので、ここで一番の集中力を注ぎたいところです。たかが、8分 ×2 の2セットだ。はい、普通の大きさのキットよりは、それでも長いですが、頑張ってやりきりたいと思います。ラストの6回目の結果となります。なんとか、9大点は取れる結果になったかな。はい、そう思いたいですね。よし、次の工程だ。この主翼を胴体に取り付けます。またこれも大仕事だ。強度的なところが、とても心配です。翼を取り付けるにあたって、胴体からは、この通り2本の支えが出てはいますが、しっかりと接着されるかが問題です。自重で取れてしまったり、亀裂が入ったりしないかが心配です。ここは接着剤に頼るしかないから、根気よくやっていくほかないな。尾翼の方は、常識的なサイズですから、安心して取り付けられます。それでも、ちょっとした戦闘機の主翼くらいの大きさはあるな。主翼をしっかりと接着し、合わせ目を整えたら、ここについても凸モールドを修復します。とにかく機体の大きさがネックになるよな。前後方向のモールドを修復した後、再度、マスキングして、横方向のモールドを修復しました。主翼の接合部分についても、結構大きな範囲を削ってしまったからな。そして、主翼付け根の塗り残していた部分を含めて、シルバー塗装を施せば、ほぼ機体が出来上がります。ここもまた6回塗り重ねる方向だな。撮影のために作業台の上に乗せてますが、5分くらいで裏表塗り切れますから、手でキットを持ち上げた方が良さそうです。ただただ、重いんだけどな。これにて B29 の機体がほぼほぼ完成しました。ここまで来れば、一安心だな。はい、峠は越えたと言ってもいいかもしれません。とにかく広大なシルバー塗装が心配だったからな。機体の強度的な部分もそうです。主翼は、かなりしっかりした作りになっているから、強い衝撃でも与えない限りは大丈夫そうだ。次回は、デカールの貼り付け、それから、細かな部品の作成を進め、いよいよ、完成を目指したいと思います。長い時間かかったが、いよいよだな。それでは、長い時間ご視聴いただきありがとうございます。また次回、よろしくお願いいたします。